皆さんお元気ですか。カカジーですよ。ベタさんね、プラカットファンシードラゴンプラカットね、名前はまだない。まあ何にしようかなってね、今楽しく考えてるとこだね。導入と変わってんの分かりますかね。分かっかな。分かんねえだろうな、なんてことはないですよね。そうです、チョコ砂を変えました。ベタさんはね、弱酸性というね、ちょっとだけ酸性に傾いたお水を好むってことでね、そこ砂のあの硬い、砂からちょっとね、弱酸性に傾けやすく、さらには汚れを吸着するというもっぱらの噂の赤玉土ね、それの硬いやつ、硬質赤玉土ってやつをね、取り入れてみました。まあぶっちゃけた話、ツノガエルさんたちの床材なんだけどさ、これさ、全然なんか交換するペースが全然ゆっくりでね、なかなか減らねえから、ちょっと減らすために使ってみようかななんてね。さらにはドゥアクアのオーバル17ね、動画上がってると思うんだけども、そのオーバル17にこれ同じ硬質赤玉使ってます。なのでね、その水槽がやっけに調子いいんだわ。これはひょっとして硬質赤玉土のおかげかななんてね思って、こっちのベータ酸水槽にも使ってみることにしたんだよね。どうかな。でもね、これね、そのオーバル17と同じ日にリセットしました。でオーバル17同様、リセット直後はまあ白濁り白濁り、白濁白濁、まあ大丈夫かなこれなんて思うぐらい濁るんだけどもね、一晩経っちゃうとさ、もうこんなに水がピッカピカよ、ピッカピカ。ちょっとね、その濁ったやつが、ほら水草とかにさ、こう降り積もってよ、ほらちょっとなんか色が茶色くぼやけたようなね、このほらうっかいさんのこうウォッシング、フィルタリング、この上から一色を薄く塗ってね、全体のトーンを統一させるみたいなね、同じような効果がこの水槽の中にも起こってるんだよね。あ、これ頭の上側すごいね、色がね。光の反射なのか、そういう色、光の反射でそういう色な、おおすごいね。わ、ピントが合わない、来た、ほらほら、今の瞬間サムネになるかな、サムネに、やるね、すごいね。ちなみに照明は、Amazon とかで売ってる透光器ね、10ワットタイプだったかな、10ワットタイプの四角い機体の透光器、LED 透光器ね、安くって光が強くって、ね、おすすめでね、気に入ってんのよ私も。なので別に観賞魚用とか水草用みたいに青、赤、白みたいなね、いろんな色が放射されてるわけじゃねえんでね、白一色なんだけども、それでもこの発色ですよ。いやすごいね、この背中そんな模様なんかなみたいなね思っちゃうんだけど、違うのよ、反射なのよ、すごいな。影になるとこのように普通の青いベタのようになるんだな。これはまたすごいね。で、そうなの、先ほどね試しにフレアリングさせてみたんだわ。その前に1個ね、変更点さらにねあるんだよね。見てもみんな特に分かってるよね。そう、はい、変更点ね、見て分かるよね、これパッてね、パッて見るだけで分かる。そう、右の多聞天様が背中向けてる、違う、それはそれでね変更してんだけど、
バックスクリーンっていうか、こう後ろに置いてるこう布をね、黒から白にしますと。これね、前回の動画のコメント欄でね、バックスクリーン黒にすっと反射しやすくて、ベタがこうね、フレアリングを頻繁にするようになって疲れちまうから、黒じゃないのにした方がいいですよっていうね、アドバイスいただいたんですわ。ナイスアドバイスでね、で早速手持ちにあった黒から白にスイッチしました。スイッチしました。これでね、どうなのかなと思ったけど、確かにね、黒にしていた時は頻繁に壁の方を見てちょっと軽くヒレ広げたり、ふよふよふよってフレアリングの時のね、動きを軽くする時があったんだけども、そういう動きがほぼほぼなくなったんで、やっぱり黒い背景はちょっとね、ベタさんあかんのかなって思いますね。っていうのに伴って、そういえばうちに来てから一回もフレアリングさせてなかったなぁなんてね、思ったんで、先ほどフレアリングさせてみました。いやー、やっぱりすごいですね。今こんな感じでテローンってしてますけど、そのバックスクリーンが黒がゆえの反射でのフレアリングとは比較にならないオラオラっぷりを見せてくれました。それね、撮影すりゃよかったんだよね。ということで、もう一回、さっきちょっとね、短時間だったんで、もう一回ぐらいやっても大丈夫かなって思うんで、この後今一度撮影して皆さんにそのフレアリングを見てもらおうと思います。では、フレアリング直前までドーン、ワープ。はい、ということでね、鏡持ってきたよ。あ、これちょっと右側ね、こっち側面に鏡を差し込もうと思うんで、ちょっと多聞天様すみませんね、ちょっとしばしの間こちらにおわしてくださいませ。わかったって感じですかね。では早速鏡挿入しますよ。挿入の儀取り行います。見える？ほら、鏡入ってかね、これぐらいでいいかな。あんまり奥にやっちゃった。そう、水温計外しました。ちょっとね、隠れちゃうと、ほら、もう早速来た。俺すごい、ほらすごいでしょこれ。エラもね、ガバーって開いて、ほら、すごい。これがプラカットの真骨頂です。うわ、色もすごいことになってる。やるね。いや、こりゃすごいわ。いや、出品者さん、このフレアリングした画像を載せればもっとたくさんの入札者いたんじゃねえかな。うわ、こりゃすげえな、おい、こりゃすげえ。ちょっとね、今光がね、微妙に斜め後ろから当たってんのよ。これちょっと変えてみっか。ちょっとね、ライティング変えてみるわ。ちょっとね、でも光が強くなっちゃうからね、どうなんだ、大丈夫かな。うおー、ピント、うーわ、これすげえ、これ出品画像だ。これ出品画像にしよう。で、出品して、お、人儲けしよう。いや、人儲けしちゃダメだ。いや、でもすごいね、このタレント性、カメラ映りを気にして真横にいてくれるというね。いや、すごいわ。グッドよ、いいよ。そう、しばらく静止してね、静止画を撮らせたら、今度は軽く動いてね、そんな感じに動くんだぜ、ベイベーみたいなね。いやー、これは名前はオラオラ系だよね。オラオラ系にはしないですよ。オラオラ系の感じの名前だよね。なんだろう、うわ、すごいな。はぁはぁ、これ私の声うっさいね。うっせえと思ったら、音声切って映像だけでお楽しみください。うーわ、
うひょうひょ、ちょっとこれズームだとね、画像が荒くなっからさ、映像が粒子荒くなっからさ、できるだけ近づきたいよね。できるだけ近づいて鮮明な映像でお届けしたいです。鮮明な映像でお届けしたい。うひょー、いや素晴らしいね。ちょっとライティング、おこれさらに明るくなるか。おー、いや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 、なんかねパープルがかってるように見えるとこもあんね。なあ、うわあ、グリーン、パープル、ブルーみたいなね、3階層かい？いや、すごいな。こりゃあんた、いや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 。おお、おお、うわ、うわ、へえ、うわ、すげえ、うわ、すげえ、うわ、すげえ。よし。よいしょ。いやあ。いや、素晴らしいね。現在4分ほど経過かな。鏡挿入してから4分ほど経過かな。おー。ねえ。こう、ほら、ちょっとパープルがかっても見えるよね。うおー、いやー、この子、いやー、残念なのはベータさんのね寿命結構短いんだよね。どんぐらい、 2,3 年生きたら上等って感じだっけかね。え、さすがにベータさんで5年生きてます、10年生きてますってね話は聞いたことなくて、私もだいたい3年ぐらいかな、過去飼育したベタさんはね、3年ぐらいでこうやっぱり老いてね、フラフラになってね、今の私みたいな感じにどんどんなっていくんだ。で、お亡くなりになるっていうね。いやー、この子のような子また出会えんのかな。ねえ、10年ぐらい生きてほしいよね、ベタさんね。すでにね、かなり慣れてます。もうご飯の場所も覚えて、むしろそこで催促してたりね、ご飯待ちしてたりすることもあるんですよ。で、照明つけて、しばらくすっと、私がね、この前にいると、水槽の前にいるとね、ふらーっと出てきて、おう、おはようみたいな感じでね、来てくれるんだわ。その後ね、三々午後なんか自由気ままにあちこちうろうろすんだけんども、わあ、いやー、すごいね。今現在、うちにいるお魚さんの中で、こう、みかんさんと、この子でね、二大巨頭って感じだね。あ、もちろん、グッピーさんたちもね、うん、大事に育ててますよ。うん、ですがね、あの子らは、やっぱりより、寿命も短くてね、だいたい1年前後なのよ。その中でどんどん代替わりさせていって、血筋を残して繋いでいく、命を繋いでいくっていうね、そういう飼い方なんだよね。ああ、この子ね、そうなのよ。命を繋いでいくって意味では、このベタさんもね、やっぱり寿命が2、3年ってところから、繁殖させて命を繋いで、飼われてらっしゃる方もたくさんいらっしゃるんだよね。あ、だけんどもこの品種さ、入りたてでメスいねえんだわ。この出品者さんもやっぱりメスの話は全くしてなかったんで、多分ねこの品種をブリードされてる、タイの方なのかな、あっちの東南アジア系の方がされてるらしいんだけども、そのブリーダーさんがまだメス出さねえんだと思うんだよね。こうね、品種開発しましたっつって、そのね、それと同時にペアでオスメスでババババーンって出しちゃうと、繁殖が比較的容易なベタさんですからね、そうなるともうあっという間に自分の品種が世界中に出回って数が増えて、自分の、ね、苦労して作った品種の値段が下がって、さらには自分の、系統から買ってくれなくなるしね、他の人が増やして、
より安価に提供したものにみんな飛びついちゃうからね。結構そうですね、あのヒレの大きいハーフムーンとかね、スーパーデルタの系統なんかはそういう状態に今かなり陥ってますよね。それでこう安くなって価格破壊が起こっちゃってるっていうね。それを、おそらくこれを開発した方はね、ブリーダーさんは危惧されてしばらくはメスは出さないようにしようみたいなねことなんじゃねえかな。この系統をショップで見た時もやっぱりオスだけだったんで、きっとまだオスしか流通してないんでしょうね。そういった意味ではうちではまだこの子はね、命を紡ぐという飼育の仕方はできないんだよな。だからよ、少しでも長生きしてもらいたいね。いやーすごいね、紫が出てきたね。光が強く当たるとスカイブルーだったりグリーンがかったりね、パステルグリーンみたいなね感じだったりして、色の濃いとこはブルー、さらにはパープル、そしてエラが開くとエラの赤も見えてくるっていうね。ああ素晴らしいね。おお、ひょひょひょってね、胸びれピョピョピョってね、これでダンボとかだったら個人的には完璧ですね。ああメスのダンボを手に入れて自分で作出してみるとか、そうするとね、色がね、いろいろ変わっちゃう。色がいろいろ変わっちゃうんだよね。だからやっぱこういうふうに特定の品種をブリードされる方々っていうには、方々には本当に頭が下がります。グッピーちゃんなんかもね、やっぱそうでね、今のところ、手に入れたご両親から取った子供は皆、両親と同じ見た目になってますね。この辺は固定率というらしいんですけども、その固定率が 100% のものを我々に提供してくださるというね、素晴らしいことですよ。どうしてもね、尾びれがすごいぞ。すげえぞ。ね、なんかバッテリーがもうあと 10% とか言ってるよ。いつ終わるかわかんねえから、ここで終わっとこうか。はい、じゃあね、鏡撮るよ。はいはい。名前どうしようかな。ドラゴンだよ。ドラチョとかいいかな。オラオラだしね。ドラチョほら、鏡撮ったら、おお、鏡なくなっちゃって、おお、どこ行った、さっきのあいつどこ行った、青いのどこ行った、みたいなね。ほら、こんなに変わるんですよ。いやいや。ね。じゃあ、ちょっとね、多聞天様にもお戻りいただいてね。背中で語る多聞天様ね。横だ。横になっちゃった。ということでね、本日は、ファンシードラゴンプラカットのベーターさんのドラッチョ。名前決まった。ドラッチョでいいや、ドラッチョ。ドラッチョの、リセット翌日、さらにはフレアリング、お届けしました。シークンド、極めましょうね。はい、さようなら。今日は、いいね、胸びれパタパタしてね。さよならってやってるね。さよなら。はい、はい、元気だ、元気だ。俺みてえにな。元気でいろよ。お元気でってな。